クセントを下だけでつけようとするとリードミスになりやすく音も汚くなります。息のスピードを一瞬速くしてアクセントを作りましょう。練習番号 F の4小節目からはレガートがかかりづらいフレーズなので、下の位置と息の方向性が変わらないように注意して奏でましょう。